And welcome to this is a 420 friendly channel, a 420 friendly community all day, every day, and recreational cannabis alike are legalized in the state of Mass. And with that being said, love, peace, chicken grease. With that being said, Mama Weibo. Alright, let me check out my stream and see if it is working properly. Oh my god. Is it working? And it may not be working. Phone. It's either my phone or my stream is not actually working. Come my way. Can you feel it? Can you feel it? And I do. Oh yeah. You're feeling I guess it's just the internet. Cause I seen this part, so hopefully it works. Let's get back into it. Lights and shadow. Yakuza job level 2. Let's load in. We're gonna go get ourselves some pecking duck. I say, why, what you feeling? I, what you feeling? La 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 la. Why you? いらっしゃいませ。ありがとうございました。To smoke.Damn, Ichi, you're a big boy. And I say, la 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 la. And I be with you all night. Sorry. La la la. What's this?Let's play a game real quick. Going old school, all day.
super handgun. Yo, Chad, if you have anything packed up, rolled up, getting ready to dab it up, even vape it up into the homies, ah, shit. Oh, it's just a trailer. Cool, cool. So let's let it rip. Four. Wait, let me do the proper introduction. So if you have anything packed up, rolled up, getting ready to dab it up and vape it up into the homies, I say, hey, man, I got nothing to smoke with, bro. I just don't smoke. I want to say thank you to everyone that comes out to the Fox Den and hangs out with your boy Fox. And mostly, you know, your boy's going to need help smoking out this Fox box trademarks. All rights are reserved by Brother Saladu. With that being said, we're going to smoke out this Fox box. 4, 2, 0, let it rip. This bowl is all to you. This bowl is brought to you by La Crispy Rips. And this stream is brought to you by Brother Jedstar. Oh, shit. That was potent. Oh shit. Best to do. Oh, come on. Oh, shit. To the goal. Back in the day, man. Back in the day, old school gaming. That game came out a year before I was born. In the infamous Outrun. Alright, let's go find our Peckin' Duck. Peckin' Duckaroo. Let's go get our pecking duck, man. Huh? Majitayo. For real, bro? Oh,
ちは。ペクンドク。あとちょっとで新年を迎えようって時間だ。従業員だって家で年越ししてだろ。That's true, master. 食いたかったっすよ。また連れてきてやるよ。約束だ。あざす。待ってろよ。ペキンダーク。いい年越ししろよ、ご両に。イジマン always seems so enthusiastic. 前から言ってんだろ。すみません。外でヘラヘラ笑うのはやめろ。僕とか歯見せて笑うのは。家族の前か。相当やべえ時だけですよね。ああ。ヤクザは顔で生きてんだ。おっす。北京ダックはお預けってことで、いつものおでん屋にでも行くか。おっす。一位。どうした一位。クソでも漏れそうなのか。うるせえ。イチ、たまには家の手伝いしてんのか。いや、最近は全く。大切にしろよ。自分が生まれ育った場所なんだ。こんなとこで生まれ育ったっつうのも特殊すぎて。どんな形であれ家は家だ。なくなっちまえば二度と帰れねえんだぞ。Home is home, regardless of how bad it was. 前の一月一日、俺はこのソープランドの浴室で生まれたらしい。ソープ場だったおふくろが出産直後に俺を置いて消えた。てな話じゃ。だいぶ後になって父ちゃんから聞いた。父ちゃんって言っても血のつながりはない。俺を引き取ってくれたソープの店長だ。実の父親については一切聞かされてねえが、どうせ行きずりの客だろ。おお、誰か一番を見てくれ。ほらおいで一番。待って、私が抱っこする。俺はこの町の奴らに育てられた。The people of the city I raised them.世間じゃクズって呼ばれてるような連中が俺の親代わりでして。じゃあ俺もそのクズの一人ってわけか。親さんは違います。おやっさんは俺にとっての憧れ、いや神様みたいなもんっす。今度は王様じゃなくて神様か。荒川のおやっさんと出会ったのは俺が中学を出た頃だった。育ての父ちゃんが死んで以来、俺は高校にも行かず、あてもなく生きてた。金のために誰かで構わず喧嘩ふっかける毎日。そんなどうしようもねえバカには天罰ってのがあった。その日、俺が半殺しにした相手はヤクザだったんだ。俺はヤクザの事務所に監禁され、返しと呼ばれる強烈な復讐を食らった。このままじゃ殺される。俺は助かりたい一心でその名前を口にした。荒川組。ああ荒川組、俺を殺したら荒
荒川が黙ってねえぞ。当時荒川組といえば殺しの荒川組で鳴らす武闘派組織だ。ヤクザに興味のねえ俺でさえ耳にしたことのある名前だ。それをちらつかせればこいつらビビって俺を殺せないはず。お前荒川んとこのもんなのか。俺の浅はかな考えは裏目に出た。よりによってこいつらは荒川組と島争いの真っ最中だった。おたくんとこのガキがうちの組員を半殺しにしてくれてな。カスが一番ってガキだ。今うちで柄を押さえてる。返して押しけりゃ荒川の組長が直々に取りに来い。会ったこともねえ荒川なんて男が見ず知らずの俺を助けに来るわけがねえ。もうやっちまいませんか兄貴。そんなガキ一人のために荒川が出張っちゃきませんよ。殺しの荒川は身内にも冷酷ってわけか。待たせたな。ガキ相手に本気になるクソヤクザども。世話になったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな。どうけじめつけるってんだ。そうか。じゃあ指一本でどうだ。それでこいつを返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。帰るぞクソガキ。 What? あのああ助けてもらってありがとう。これ礼なんていらねえよ。お前のために指落としたわけじゃねえんだ。ヤクザってのはよ、顔と看板で商売してんだ。それが何より大事なんだ。うん。あの場でお前を返してくださいなんて頭を下げちまったらどうなる。荒川組の看板が下がっちまう。ヤクザはいつでも弱いとこ見せたらしまいだ。あの場でけじめつけるにはこうする方がなかったってだけだ。でも俺のことなんか知らないって放っておいたもん。どうしてさあな。俺を知ってたガキの前でカッコつけたかっただけかもな。その瞬間俺の人生はこの人に向けて伸びる真っすぐな道になった。 So dramatic。お疲れ様です。組長、またてめえか。何度言ったら分かるんだ。ガキにやる杯はねえんだよ。構うな、ジョー。それでも俺杯をもらうために事務所の前に立ち続けた。雨の日も炎天下の中も。お疲れ様です組長。誰こいつ。親父の知り合い。マサト、先に上がってなさい。ヤクザなんかになろうとするんじゃねえ。お前の父ちゃんと母ちゃんが泣くだけだ。俺には親父とお袋もいません。育ててくれた養父は去年死にました。
来い。はい。うん。それはおやっさんに出会ってから100日目のことだった。3 months and a week and 3 days。 いやあそこのおでんはやっぱりうまいっすね。本当にごちそうさまでした、おやっさん。おう。Everyone got the I actually remember people wearing those. Just おい、お前ら、20世紀も終わりになるってのに、病院で年明けするのは嫌だろう。このおじさんにぶん殴られる前にこっから消えるんだな。あ、なんだおっさん、邪魔すんじゃねえよ。誰だあんた。登場会荒川組だ。おめえら酔っ払った勢いで女に絡んでんじゃねえ。とっとと家に帰ってジャーの彼でも聞くんだな。はあ、おたくらヤクザか。おいおい、ヤクザだってよ。確かにパンチかけてるこいつ。マフィア映画のキャラみたいな格好しやがってコスプレしてんのが。ティディ、ふざけた口聞いてんじゃねえぞ。おやさん、ここは俺に任せてください。Look at Ichiban. 俺の限界よりも数年ぶりだな。前より強くなったらといいが。Ichiban got the moves. Look at him. He ready. Alright, Ichiban. Show them what's good, brother.One punch. One punch. Get out of here.大丈夫か。ポケモンだ。来ないで。おい、おやさんに俺ぐらい。これでいいのさ。俺たちはヤクザだ。そのこと忘れんな、イチ。はい。さてと。じゃあまた明日な。21世紀になってもちゃんと君に顔出せよ。はい。おやさんも良いお年を。お。Damn, what a badass. もう一杯だけ行っちゃうか。Happy New Year!Super Bear. お兄さん、起きて。お兄さん。
やべ、寝ちまった。危ないよ、こんなとこで寝ちゃ。ちょっと身分証を見せてくれるかな。身分証？正月早々物騒な事件があってね。免許証ある？ない。財布がない。はあ、いいわんこっちゃない。こんなとこで寝るからだよ。どうする？盗難届出す？今交番忙しいから署まで行ってもらうよ。明けましておめでとうございます、おやっさん。朝早くにすまねえな、いち。ねえ、バリバリ起きてました。今なら事務所に顔出せるか。わかりました、初詣ですか。いや、とにかく事務所に来い。あまり目立たないようにな。はい、わかりました。Try to be inconspicuous, homeboy says. Cops everywhere.Taking a walk. What the hell is going on? There's Pope all out in the streets. Ain't nobody talking either about it. ¿Qué cosa?ちょっと待て、お前、どこの組のもんだ。どこって、ほどんじゃ。荒川組だけど。てめえ、よくもやりやがったな。はあ？何のことだ。おめえこそ何者だよ。榊組に決まってるじゃねえか。あ、だ、サッカーフェミリー。手加減しねえぜ。サッカーフェミリー。行く。You got beef? That's good. No.組って言ったら荒川組といざこざの絶えねえ組だしな。おっと、早いとこ事務所に行かねえと。 That seemed more like beef, Ichiban. Cause they legit felt like they were looking for like your family. Ichiban です。
おやさん。おはようございます。おう、イチ、座れ。はい。いいから座れ。あ、はい。お前、榊組はわかるな。前からうちに因縁つけてる組っすよね。ああ。お、ビアビ。因縁の発端は榊組が近江とつながってるって噂からだ。近江って関西の？うん。近江連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えねえライバル関係だ。そんな奴らと榊組は手組んでたんすか？榊はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実でな。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そして BIB BIB wanna do a quick wellness check on the fam. Love, peace and chicken grease。そっから榊はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだがな。何かあったんすか？2時間ほど前ジョーから電話があってな。あいつ榊の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し通した。散々怒鳴り合った結果ジョーがチャカを抜いちまった。幸い目撃者はいねえみたいだが、すでに殺が死体を見つけてる。うちにガサが入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ、荒川組が東条会に弓引いたとされても仕方ねえ。そうなりゃうちは東条会追放。こんな小さな所帯は瞬く間に解散だ。ジョーがしょっぴかれるわけにはいかねえ。勤めに行ってもらえねえか、イチ。何言ってんですか、おやさん。頭下げるのは俺の方ですよ。俺はずっとこんな日を待ってました。おやさんに恩返しできる日を。10年や20年そこらの無職暮らし喜んでやらせてもらいます。イチ、おめでとうございます、兄貴。おお、ミツ、どうしたい？どうしたじゃないっすや。今日は正月&兄貴の誕生日。 And it's his birthday, man. そういや、そうだったね。ちょっと、何寝ぼけてるんすか。パソーで行くんすよね。去年と同じカムロ神社でいいっすか。俺は行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか？ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして沢城の頭に何か頼まれたんですか？まあそんなとこだ。
新年早々厳しいっすね、頭は。極道になった以上、盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日、極道だ。夜までみっちり忙しいんすか？それより、ミツ、お前、今いくつだ？え？20歳ですけど。ってことは、10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか急に。ちゃんと飯食って、いい男になれよ。は？兄貴、熱でもあるんすか？また電話する。おう。I see a last meal, bro. Understand, man. Like, the guy took you in, and you know, you want. Well, if I'm gonna do the time, might as well kick some ass.Get out of here, newbie. Y'all gonna get your booties kicked because homeboy's going to jail. Fire!Good shit, Ichi. Might as well crack some heads. Something too? You wanna be? I'm gonna show you One Punch Man. ナミーちゃん、悪いが、お前は先月付で組を絶縁されたことにするしかない。絶縁ですか？すまない。
よそとの喧嘩なら破門で済むだろうが、今回は同じ登場会、それも相手は直系だ。でも絶縁は組に戻れないんじゃ。心配するな。本家に根回しして出所までに必ず絶縁を解いておく。ありがとうございます。それに仇の犯行ってことにした方が判決に有利だからな。どんなに長くったって俺はしっかり務めてきます。これで思い残すこともねえな。美味しいですよね、牛丼。行くか。ありがとうございました。さっきのお兄さん、財布見つかった？盗難届出すなら窓口に行ってね。主文、被告人春日一番を殺人罪により懲役15年に処する。Oh shit. So he's already been in prison for a year. これもやっとけ、新入り。おい、聞いてんの？本日分終了いたしました。要弁願います。よし、お前元登場会のやつなんだってな。模範囚になって一刻も早くシャバに戻りてんだって。だが殺しはどう巻いても仮釈まで10年。それまでは俺らと仲良くしといた方が身のためだと思うんだがな。だんまりかよ。なあ、お前どこの組だよ。それくらい教えてくれたっていいだろうが。なあ、荒川組だよ。荒川組。荒川組ってあのちっぽけな組だろ。元登場会ってからどんな大物かと思ったら小物でがっかりだわ。
今なんて言った？神経な組だって言ったんだよ。組長も確か昔殺しの荒川とか言われてたけど、今はふぬけちまってるって噂だしな。そんな神経な組からも切り捨てられてかわいそうなやつだな。てめえ、ぶっ殺すぞ。やれるもんならやってみろよ。1年も耐えたのになぜやり返した？全員警察病院に運ばれた。一本の歯も残らないほどの外傷を負ってな。ふんふん。親父の悪口を言われたんです。シャバで待ってる組長さんか？はい。あの野郎、おやすんのことふぬけだとか小物だとか抜かしやがって。おやじさんが知ったら悲しむだろうな。そうなんです。だから俺は奴らを。違う、お前の刑期が伸びたことだ。ああ、どんな事情があって人を殺めたのかは知らない。だが外で待ってくれている人がいるなら耐えろ。これ以上信じた人を悲しませるな。1119番、手紙だ。大事な人からみたいだぞ。荒川のおやっさんから。背景一番へ。出所するまで書かずにおこうと決めていたが、耐えられず筆を取る。お前の刑期が伸びなければ今頃盛大に出迎えてやることができていたはずだが、それが叶わず、ただただ悲しく寂しい思いで毎日を過ごしてる。今でも事務所にいるとお前の笑い声が聞こえた気がして振り返ってしまう。家族の欠けた家の虚しさは親にしか分かるまい。親は子がいて初めて親になれるんだ。一日も早く振り返って俺の前にお前の姿がある日を待ってる。追伸、出所した日の晩はあの時食べられなかった北京ダックを食いに行こう。おやさん、すみませんでした。俺、おやっさんがどんな思いで待っててくれてるかも考えずにバカなことして3年も長く待たせちまって、
本当にすみません。お待たせしました。カスが一番ただいま帰りました。あれ、あ、どうして、まあ年々暴対法の締め付けが厳しくなってるからな。出迎えを控えるのも無理はないさ。親分衆が高級車で出迎えなんて昔の話だ。You didn't even come for him, man. 手紙にはちゃんと書いてあったんすけどね。最近はみんなそんなもんだぞ。さあ早く行け。はい、お世話になりました。Where's he gonna go?誰も来るわけねえじゃねえか、このバカが。はあ、18年も無所入ってると世間知らずになるのは当たり前だが、一度も面会に来ねえ親を未だに待ち続けてるとは、たまげた精神力だな、春日一番。誰だてめえ。神奈川県警でか。昔はな、今はしがない免許センターの職員だ。もう定年も間近の。なんで免許センターのおっさんがここに。失効した免許早速取り直せってか。最近はそんな面倒まで見てくれんのか。そうじゃない、俺はお前に用があった。 I got business with you, he says. なぜ20世紀最後の晩に銃で人ぶっ殺した凶悪犯様だからな。わざわざ有給まで取ってきたんだ。へえ。でも俺がまたすぐ何かやらかすって思ってんなら大方違いだぜ。出所した人間はみんなそう言うぜ。特に出所した瞬間はな。分かった顔して喋るんじゃねえ。あんた俺の何を知ってるってんだ。神室町生まれの神室町育ち、町の有名ソープ桃源郷で産み捨てられ、以来店長の春日次郎に引き取られ、店で働くソープ嬢たちに育てられた。うん、その後テンプレ通りに不登校、食い逃げ、万引き、喧嘩を繰り返し、見事16歳でヤクザに就職。東条会系荒川組構成員として大した活躍もないまま、8年後同じ東条会系組織の幹部を射殺。2001年1月1日神室署に出頭。後に懲役15年の刑が確定し、ここの刑務所に服役。素行不良による3年の刑期延長を経て、晴れて本日刑期満了で出所といったところが。へえ、やけくそに詳しいじゃねえか。最近じゃ免許センターでそんなことまでわかんのか。じっくり手間暇かけて調べただけだ。はいはい、あんたが誰で何が目的かなんてどうでもいい。さっさと消えてくれ。俺は今すぐ行きたいところがあるんだな。荒川組への挨拶回りか。うるせえよ、俺はあんたには用はねえんだ、ほっといてくれ。でも俺はお前に用があるんだ。とはいえ行きたいとこがあるんなら止めやしない。お前はもう自由の身だ。ただし俺も一緒についてくれ。はあ、意味が分かんない。勝手にしろよ。Where's Ichi gonna go? You gonna get that ponytail? なんだよこれ。
これパンチじゃねえんじゃねえか。すみません、パンチパーマなんて今時誰も、いや、ちょっとやったことなかったもので。どういう顔で親父に会ったらいいんだよ、これ。 Hey, you look... doesn't look bad, Ichi.だよお前その頭。うるせえ。腕の悪い店に当たっちまったんだよ。んなことよりおっさん何なんだ。いつまで俺のことつけるような真似すんだ。俺はお前に用があるって言っただろう。だからお前さんの用が済むまで待ってるだけだ。で次は何するんだ。気持ち悪いやつだな。勘弁しろよ。どこに行くかと思えば墓参りか。鈴森近雄。鈴森ってあの18年前に撃ち殺されたやつか。ああ、そうだ。おお。でも誰が鈴森をやったんだろうな。目の前にいるだろう。冗談言うな。なんだと。じゃあお前こいつを、鈴森をなぜ殺したんだ。荒川組を絶縁されてむしゃくしゃして、その勢いでな。むしゃくしゃして人を撃ち殺した。そんなイカれたやつがやった相手の墓参りして掃除まですんのか。ましてや出所してすぐに。笑わせんな。別にいいだろ。18年前、鈴森は誰かに撃たれて死んだ。だがお前じゃない。なのにお前が組のためにやってもねえのに自首した。そんなことは所轄の刑事部長から裁判官まで全員分かってたんだ。春日、お前は無所の務めも終えたんだ。なぜ今でも嘘をつく。本当は誰がやったんだ。俺だ。俺がやったんだ。呆れたやつだ。Even after almost what 18 years, he's still dedicated not to say that he didn't do shit. That's loyalty, loyalty, man. 元極道の出所後の保護観察のボランティアするわけねえだろ。あんた本当は何者なんだ。俺に用があるって言ってたよな。用か。そりゃな。Wait, it's him. Oya-san, Arakawa. Nae, omae. Are, Arakawa no Oya-san da yo na?なんや、我々。我々どことの雑誌の記者か。あのな、取材 NG なんや。帰ってんか。違う。俺は荒川組の組員だったんだ。荒川組のもんならわしらが知らんわけないやろ。ずっと無所にいて今日出張してきたんだよ。嘘つくならもっとマシな嘘つけ。おやつさんと話をさせろ。おやつさんだって俺と話をしたいはずなんだ。なんや、お前。頭おかしいんとちゃうか。今日は大事な墓参りでわしらも忙しいんじゃ。どっか行けおら。おお。He's already pissed off。どきやがれ。どかれってんなら、手作りで行かせてもらうぜ。Homeboy's already pissed off as is. You're gonna piss him off more. He just came out of jail. Already. You're asking for it.
ってみ。行くぞ。もっと頭きた。問題なしだ。俺の番だな。とっておきだ。見せてやれよ。Homeboy pissed off, man. Don't mess with him. Konai na koto shite tada de sumu to mada yan no ka? Yose Kasuga. Wakatta, suman. So nan da. Koitsu chotto atama ga okashii nda. Nani katta na koto itte nda? Koitsu ni wa yoku ittoku. Wakatta, sugu ni kaeru. Itte kure.Ah, hydration. Well, chat, you want to smoke? So at the count of 420. He heard.18年も留守にしてたんだ。お前のことを忘れちまっても無理はねえだろ。忘れてるわけねえだろ。おやさんは俺のこと気遣って手紙をくれたんだ。On the day of your release, until you did that, so within that 3 years, something had to happen. 耳も遠くなって、目も悪くなっちまって。しっかり声も届いてたし、目も合ってた気がするけどな。違う。認めたくない気持ちもわかる。でも荒川の態度で察しろ。少なくともお前のことは忘れちまったか、覚えていたとしても話を聞く気もないってことだ。嘘だ。そんなはず。そうだ。どうした？おやさんは何しにここに？墓参りだろうな。そうさ、鈴森の墓参りに来たんだ。墓の前に立ちゃ俺のことだって嫌でも思い出すはずだ。よし、墓の前でおやっさんと直接会って話を。おい、あれを見ろ。見たか、やつは鈴森の墓参りに来たんじゃない。あの墓は、ありゃ近江連合先代の墓だ。近江連合ってあの関西の？なんで親さんがそいつの墓参りを？しかもあんなにたくさんの兵隊を連れて。そりゃ荒川真澄が近江連合大幹部としての行事をこなすため。Let's let it rip. 420, let it rip.あのな、おっさん、さっき揉めた連中も荒川組って言ってたろ。荒川組は天下の東条会、東条会だ。その昔は近江と戦争だってしてたんだ。常識だぜ。あんたやっぱデカってら嘘だな。今荒川組は東条会じゃない。Oh shit.なんだと。荒川真澄は、やつは今八代目近江連合の実質的なナンバー2、若頭代行だ。おやさんが近江連合の頭代行？何言ってんだよ。嘘だろ。お前が信じられねえのも無理やねえ。三次団体ではあるものの、荒川は東条会の下で数十年も組長を務めてきたベテランだからな。だが潮目が変わったのは2年前だ。新しく就任した東京都知事が町の長官を出して、oh, that guy.
次々に盗賊会の人間をピンポイントで潰して回った。名付けてカムロ町三系作戦。三系作戦？ヤクザに食わせない、稼がせない、居住させないで三系だ。んで、警視庁の的確すぎるガサ入れで主だった組の幹部衆は次々に暴対法で挙げられていった。ただ一つ、荒川組だけを除いてな。は？何のことはねえ。警視庁が効果的に盗賊会を叩くことができたのは荒川組から提供された内部情報のおかげだったんだよ。つまり荒川真澄は盗賊会って組織そのものを殺に撃った。なバカな。まだ話は終わってねえぞ。その後盗賊会がほとんど壊滅って時に、これ幸いと関西から近江連合の極道たちが次々とカムロ町に入り込んできた。しかし警視庁はそれを見て見ぬふりをする。なぜか。理由は荒川からの袖の下があったからだったと考えられる。袖の下？賄賂だよ。荒川は警視庁の幹部らに裏金を渡して近江の東京進出を目こぼしさせたんだ。近江の連中は一滴の血も流さずにカムロ町を牛耳ることができた。奴らだからその見返りに荒川真澄に若頭代行という席を用意して迎えた。要するに荒川は盗賊会から見りゃ紛れもねえ裏切り者よ。今も恨みを買って盗賊会の残党に狙われてる。お前には酷な話だろうが、いずれ知ることだ。気を落とすな。うん、大丈夫か。具合でも。やっぱおかしい。なんだと。おやさんが近江に寝返る、盗賊会が壊滅。つけならもっとマシな嘘を考えろよ。まだ俺の話を信じないってのか。あんたの話はどう考えたっておかしいんだよ。あの人は義理人情が服着て歩いてるような人なんだ。落ち着け。さっきの荒川を見たろ。近江の墓参りをしてたんだぞ。あれはおやっさんじゃねえ。俺も18年ぶりだったから見間違えたんだ。よくよく考えりゃ、さっきのやつはおやっさんよりセンスが悪い。お前が揉めた連中も荒川組と名乗ってたろうが。それもきっと聞き間違えだ。ていうかこの車どこ向かってんだ。カムロちゃんこっちじゃねえだろ。横浜だよ。ああ、俺はカムロ町に帰るんだよ。最初に言ったろ、お前に帰る場所はねえんだよ。今は俺と横浜に一緒に来い。俺はお前に用があると言ったろ。なんだよ用って。捜査だ。この先は俺の捜査に協力してもらう。ふざけんじゃねえ。なんで俺があんたの捜査に付き合わなきゃなんねえんだ。いやと言ってもお前は俺に従うしかないんだよ。あと少し行きゃ神奈川県、つまり俺の管轄だ。いいから、おとなしくついてこい。うるせえ。今すぐ車止めやがれ。さもねえと。おい春日、おめえが協力しないってんならいくらでも理由つけてしょっ引くことだってできるんだぜ。あ？はあ？脅しってか。てめえ、やっと正体を現しやがったな。正体？そうよ。手の込んだ絵描いて俺を騙して横浜に引っ張り込んで、横浜の輩と手組ませて一仕事させよって魂胆だろ。見え見えなんだ。てめえ横浜のどころもんだ。ったく、つける薬がねえな。さっき手帳も見せたろ。はっ、こんな小道具が何だっつんだ。おれバカ、何すんだ。おい、どこ行く気だ。
な。カムロ町に決まってんだろ。お前、俺の話ちゃんと聞いてたよな。もういいって。わかったわかった、芝居はそこまでにしてくれ。しかし出所早々横浜の筋門に拉致られそうになったなんてよ、傑作な話だぜ。はお前な。カムロ町でおやっさんが方面祝いの準備して待ってんだ。あんたのおかげでおやっさんにいい土産話ができたぜ。あばよ。カムロ町にお前の居場所なんてねえんだぞ。やれやれ、やっぱりこういう展開になっちまったか。まあいい。He's like, Daria. Yeah, you only had flip phones, man. And look at that, 15 years later, people all looking into their phones. No, that's not a cigarette, man. Those are known as vapes, bruh. Boichi. He's like, bro, what the hell has become of this world? It's really, but everything's so different now. First things first, I need to say, bruh. The thugs still little bitches. Yeah, a newbie Yakuza. Oh. Oh, that was a twofer. If you show them, it's good. Nobody can tell her, huh? That's good. That's good, my dude. Looks like it's for rent now. ここだよな。ちょっとあんた、何してんだい。おっちゃん、ここに入ってた事務所はどうした。事務所？ここ前はガールズバーだったよ。じゃあその前だよ。事務所入ってただろう。いや、中古パソコン屋だったね。その前はメイド喫茶で、その前はフィリピンパブだったかな。18年前、ここは組の事務所だったろ。組の事務所？シンプルに言えばヤクザの事務所だ。ここに入ってたはずなんだ。荒川組って看板がここにあっただろ。そんな昔のことは分からんけど、あの荒川組って昔はこんなチンケなところに入ってたのかい。おお、荒川組を知ってんのか。そりゃカムロ町で知らないもんはいないだろう。でかい組だし、何かと有名だからね。ほう、そんなにでかくて有名なのか。で、今その荒川組はどこにあるんだい。探してんだよ。さあ、どこだろうな。でも今時薬剤さんも看板ドーンってつけて商売できない時代だし、荒川くらい有名ならなおさらだろうから。そっか、
わかった。ありがとうよ。大丈夫なのかい？なあ、新しい事務所の場所はタバコ屋のばあさんに聞くよ。情報通のばあさんなら絶対知ってるからよ。そうかい。Taunted the mic grill. Bruh. I'm gonna stare you down. Look into my eyes, Billy. Are? Baza wa? Eh? Ah. Mae no tencho no koto kai? Ano hita tokku ni inaka ni kaetta yo.今頃は老人ホームでのんびりしてんじゃないの？そっか。あのさ、荒川組の事務所って今。あ、悪いね。お客さんだ。あの、荒川組の場所だけ。おう、おっちゃん。いつものくれや。はいよ。じゃあ、500円。つけとけ。はあ、しばらく見ねえうちに行儀の悪い連中が増えたもんだ。まったく情けねえ。なんやと。あのな、誰からそんな教育受けたんだ、うん、いいか、組員が登場会のバッジつけて街歩くときゃ近江連合。なんやこれ、我どこのもんや。俺は荒川組のもんだ。なんや、新入りかいな。わしも荒川組や。ざけんな。荒川組が多い。荒川組はな、あんたも今日先代の墓参りしてたのか。あ、おう、そういや今日は行事の日やな。でも大事な行事に行くんは大概組長と幹部、あとは専属のお付きの連中だけなんや。よう覚えとけ。しその組長って誰だ。はあ、何言うとんねん。誰なんだ。近江連合若頭代行、荒川真澄に決まっとるやろが。ふん、組長の名前ど忘れかいな。しっかりせえ新入り。その新入りってのはやめてもらいてえな。俺は近江の世話になった覚えはねえ。何？おのれさっき荒川組言うだろうが。まあ言ったぞ。でも俺はな、登場会の荒川組員だ。登場会、うん、何寝言言うてねえ。寝言に聞こえるか。聞こえんな。まだ害虫が残っとったんだ。本部から害虫は見つけ次第殺しても構わへんと言われとってな。ここは俺の故郷だ。This is easy. Hell yeah. Fucking my BG.強くなった気がするぜ。荒川の親
Give me one second, chat. I'm gonna do a quick wellness check on the family, and I'll be right back. And with that being said, off piss and chicka grass. Aniki! Koizu, Tojokai no Zanto ya! Itamae! Nan ya te? Matan kai kore! I'm back. Huh? Huh. Your senpai. That's a creep. How about you? Nah.
Now they want him dead. I'm gonna show you my dragon. These nuts in your face. そのカメラまだローンが残ってる。大見連合と登場会残党の捨て頃現場。いいぞいいぞ、この写真は高く売れるぜ。サンキュー一番。おい待てよ。あてめえ、なんてことしてくれるんだ、くれ！よせよ、悪いのはパイセンだって。ほら、さっさと行け。次に会ったらただじゃ済まねえからな。だが、さっきまで脅されてた人間だと思えねえな。覚えてろよ、カムロップ。カムロップ？カムロ町のイメージアップっつって。2年前に出てきたゆるキャラだ。ゆるキャラ？なんだそれ。無所帰りと話すと拉致が開かねえ。で、俺に用事ってなんだ。なあパイセン、荒川組に、いや荒川のおやすさんに何があったんだ。そういやお前、荒川んとこの若衆だったな。実話雑誌の記者なら知ってんだろ。おやっさんは近江に寝返るような人じゃなかったはずだ。荒川がなんで変わっちまったか、あ？それぐらい知ってるさ。伊達に汽車で飯を食ってるわけじゃねえ。教えてくれよ。お前が無所に入ったのって何年前だ？18年前だ。ってことはその頃、荒川の息子がいただろ。いたよ。若のことだろ。俺はお付きやらせてもらってた。俺は詳しくは知らねえがよ、あいつ難病だったんだってな。ああ。でも今どうしてんだろう。死んじまったよ。いつどうして。お前が無所に入って3年くらい経った頃かな。3 years after he got locked up. 打つ手がなくなったらしい。荒川はその子を可愛がってたんだろう。可
愛がってたなんてもんじゃねえ。おやさんは若のためだったら何だって。多分荒川が変わっちまった原因はそれだろう。我が子に先立たれるほど辛いもんはねえからな。それは辛かったなんてもんじゃねえだろうけど、でもだからって登場会を裏切るなんて。あのな一番、お前には分かんねえかもしれねえが、子供の存在ってのは親にとって全てだ、生きがいなんだ。でもそれを失ったからといっても生きていかなきゃなんねえ。それが人生ってもんだろ。生きがいを失ったらまた新しい生きがいを見つけなきゃ生きていけねえ。荒川は極道だ。それも生粋のな。奴が選んだ新しい生きがいはなりふり構わず修羅の道を突き進むことだったんじゃねえのか。そんな。ところでお前、さっきのチンピラが言ってたけど、近江の連中と一悶着起こしたのか。ああ。じゃあもう神室町をうろつくのはやめとけ。それともまだ何か用でもあんのか。どこか行く気か。え、神室町にお前の居場所なんてねえんだぞ。どこ行きゃいいんだ俺。え、いや知らねえけど、とにかくお前はもう近江の連中に目つけられてるんだ。すぐ町を出ろ。家とか戻ったりすんなよ。家？お前が生まれた家だよ、ソープの桃源郷。おい、まさか桃源郷に行くのか。やめとけって。お前下手したら殺されるぞ。殺す？いっそ殺してくれ。Let them try. He has nothing. Now everything has been taken from him.You know what? I'm gonna kick some ass, you two. Yeah, Yakuza? No. Yeah, you're a newbie.
Let's go, bro. これで吹っ切れってもんだ。ツアーの締めは桃源郷か。いいコースだな。お前さんは必ずここに来ると思ってたよ。あんた、足立、すげえよな。ネオン眩しいカムロ町にこんなもんが何年も野ざらしなんだぜ。ここで何があったんだ。登場会の構想でここにダンプが突っ込んだんだよ。そっから誰も寄りつかず、半グレのアジトに使われたり、不気味な奴らが住み着いたりって感じだな。そうか、なるほど。長かったんだな、本当に。18年って時間はよ。お前の記憶にあるカムロ町とはだいぶ違うだろうな。そういや、中道通りのあれは見たか。え、新カムロ署だよ。カムロ町の出入りを監視する関所みてえにそびえ立ってる。産経作戦の成果に後押しされて、都でずっと塩漬けだった新警察署の建設計画も動いた。今の都知事はとにかく実行力があって人気もある。新カムロ署はその象徴みてえなもんだ。もう俺にはどうでもいいよ、そんなもん。カズが、俺が今までにお前に話したことで嘘は一つもない。お前の登場会は消えた。今この街を牛耳ってるのは関西から入り込んできた近江連合だ。どうだ、俺の話を信じるか。いいタイムだ。俺の読みより全然早いな。はあ、お前は自分で見聞きしたことしか信じねえって男だ。俺の口からどう説明されてもな。だから結局全てを理解するまでお前は自分の足で歩き続けるしかなかった。何でもお見通しみてえに言うんだな。嫌みったらしくタイムまで計りやがって。少なくともお前がここに来るのは当てだろ。足立専用、あんたの狙いは何なんだい。捜査に協力してもらいたい。はあ、お前の組長荒川真澄は警視庁を通じて登場会を潰し、カムロ町に近江連合を引き込んだ。ただ極道が警視庁に取り入るにはまずでかい金を手土産にしたはずだ。俺はその金が警視総監の堀之内十郎にも流れたと見ている。警視総監、俺の狙いはその首だ。堀之内とは因縁の中でな。だが神奈川県警の一免許センター職員が警視総監をつつき回せるわけもねえ。だから切り崩すとしたら荒川真澄からだ。なるほど、それでおやっさんとゆかりのある俺に目をつけた。まあ、荒川真澄がどうやってのし上がったのか、なんで登場会を裏切ったのか、お前は知りたいはずだ。カズが、お前が今一番やりたいことは。おやっさんに会いたい。無所にいる時からずっとそうだったけどよ。とにかく会って話がしてだよな。荒川は今夜近江の幹部らを連れて地方の親分衆とでかい会合を持つことになってる。でかい会合。うん、親睦会といや聞こえはいいが、要は改めて関東一円に睨みを聞かせようって場だ。荒川にとっちゃ極道の格を問われる大事な場面になる。あんたよくそんな情報つかめたな。
刑事時代のコネを使ったんだよ。きっちり金も取られたけど。そうかい。それでその会合ってのはどこだ。よくぞ聞いてくれた。見てみろ、あの店。平安楼だ。あの店は。なんだ、行ったことあんのか。あそこは超高級店だ。えらい高えんだぞ。いや、でもおやっさんは昔約束してくれたんだ。あそこで北京ダック食おうって。荒川のおやっさんが俺を呼んでる。あ、どうした。場所がここだってこともきっと偶然じゃねえ。いや、きっときっとそうだ。目を覚ませ。地方の親分衆を迎えて飯を食うんだ。ここらで高級店は少ねえ。場所がたまたまここなのはあくまで偶然だ。とにかく俺は行くぜ。あそこに行きゃおやっさんに会えるんだ。待てって、会合は夜になってからだ。おまけにお前、東条会の残党だって近江に面が割れてんだろ。とっ捕まったら荒川に会うどころじゃねえぞ。だいたい正面突破で行くとかバカだろ。ちゃんと店に潜り込む策はあるって。策って。その時が来るまで楽しみにしたろ。なんだよ、じゃあ夜まで待つだけか。いや、お前だって少しは準備ってもんがいるだろ。一旦別れて夜またここで落ち合おう。あと、こいつ渡しとくぞ。なんだこりゃ。スマホだよ。見たことくらいあんだろ。どうやって使うんだよこれ。普通の携帯より難しいんじゃねえのか。習うより慣れろだ。とりあえず俺からの電話に出られりゃそれでいい。分かった。よし、じゃあいいな。夜になったら劇場前広場のここに来い。くれぐれも目立つ真似はすんなよ。Alright, chat and the viewers at home, your boy's gonna end this one here. We had a good run. I feel bad for Ichi, man. He's got legit nothing right now. Goes back to his hometown and everything's completely different. But with that being said, everyone, I just want to wish you all a good day / end of night. Most of all, take care, be safe, stay lit, and another thing, love, peace, and chicken grease. Until then, everyone, later, homies. Oh, and one more thing.